morning boys and girls day 4行ってみましょう。今日は若干曇りかな。どうやら雨も降ったみたいですね。のりさんありがとう、ココアありがとう、ヒロさんありがとう。バイタミンウォーターガムいたとき真似して飲んだわ。いや美味しくないあれ。ピンク一番うまいと思うけど。さあ配信が終わったので、そろそろご飯にしたいと思います。今日の朝ごはんを紹介していきます。ではまずはリンゴ、そしてこれがパイですね。さあメインディッシュいきますよ。今日のメインディッシュはえいじゃーん、朝ごはんっぽいスクランブルエッグ、ソーセージ and ポテトです。そして今日ははい、ご機嫌いいですね。軍の方、水2本です。昨日は少なかったのにありがとうございます。とりあえずコーヒー飲みたい。とりあえずコーヒー。あーでもやっぱすごいな、わかるかな、こう洗ってないからコーヒーの後カフェインついてるわ。お、これは検温の予感がする。来るぞ、誰か来る。誰よりも早く出てやる。めっちゃくちゃ早く出てやる。ノック1回目ぐらい出てやる。はい。ノックされてから出るの早すぎたから大丈夫か聞いてきたけどおもろすぎやろ。はい、こんな感じでね、毎日検温チェックがあります。私は至って健康でございます。いやーでも今日の検温は早かった気がする。時間がも美味しいコーヒーを作りたいと思います。あと1個か。昨日ね、やっぱコーヒー1日2回飲んじゃう、朝と夜と。からまたね注文しなきゃ。あ、でクリームがない。ちょっともう注文しよう。Hello. Hi, can I get coffee, cream, and sugar? Yes. 912? Thank you. Bye. おしゃ、沸きました。クリーム、シュガー、コーヒー、クリーム、シュガー。今日はね、なかなかね持ってきてくれないんでね、まあ気長に待ちましょう。思い出した。
これ袋ね、歯でちぎらなくてもちゃんとね切れるようになってましたわ。これ力任せにやってたけど、すべては力でないということです。容量ということです。しょうがないっす。来ないものは来ないんで、今日はミルクなしでいただきたいと思います。シュガーのみ、コーヒーが飲めるだけでもいいと思う。チェース。さあさあさあ、朝ごはんの時間になりました。スクランブルエッグいただきます。うん、おいしゅうございます。ソーセージ、よきよき。お、I got two coffee. You need more? Yeah, can I get more? Maybe tomorrow. Tomorrow? Yeah. Okay. Thank you. Good job. 少し時間がかかりましたが、無事にコーヒーゲット。ここに入ってくんだ君たち。 Sugar? Cream? And coffee?では今日のランチを紹介したいと思います。まずはサラダ、マカロニサラダ、そしてクッキー、2つの水と、メインディッシュはじゃーん、ビーフです。ビーフとポテトとブロッコリーです。うん、久々にマカロニ食べたかも。10代の頃お金がなくて、もうマカロニチーズばっか食べてた気がします。ビーフを絶対に服につけてはいけない、ソースビーフをいただきます。うん、美味しい。ブロッコリーも、やめてよ、揺らさないで、ピントがずれるでしょ。はい、うん。さあ今からお風呂に入ろうと思うんやけど、あのね、ボディスポンジね、どっかにね置いていたんだよ。あった、これ、あの日本のねビジネスホテル泊まった時にね、こっそり持ってきたやつ。うわー、ここで役に立つとは。ナイス。そう、まだねみんなにね紹介してなかったけど、お風呂を紹介します。こんな感じのシャワールームです。上と横にシャワー一本。まあね、上は使わないけどね、こっちしか使わないです。そして、もう結構使ったけど、シャンプーまた半分、コンディショナーまだあるし、ボディーソープ半分、これ洗顔もらったやつです。助かってます。そして泡立てで、まあ
お湯と水みたいな感じですね。でここひねって上から出るか横から出るかって感じ。さあノックがしました。ディナーでしょう。さあじゃあディナーの紹介をしていきましょう。まずはサラダから。うおー、今日のデザートは美味しそう。そしてパンに水一本にメインディッシュが、スペアリブです。5日目にして、いよいよ、スペアリブ。ん ?5 日目 ?4 日目今。もうわからんくなった。ちょっと待って。確認しよう。1、2、3、4、5、5日目や。5日目にして、スペアリブ、ごちそうです。そして、ポテトです。ディナータイム。お、今日もテープしてあるやん。いいね。さあじゃあサラダからいきたいです。サラダいただきます。うん、酸っぱめのドレッシングですね。箱の上に乗ってるスープは気をつけなければ。これは絶対開けた後にバッて飛んじゃうやつですよ。メインディッシュのこれはちょっと待ってください。思い出しました。今日僕は洗濯もしていない白の服を着てご飯を食べてると。今自分のこの画面を見てそう思いました。なのでこうすればいいんですよ。こうしてお気に入りのピンクのヤシの木パンツやから、こんな汚すわけにはいかないですよ。これでもうこぼしても大丈夫。では、いや、なぜかというと、これはね、絶対ね、手で食べるしかないんですよ。スペアリブなので。だからこれはもうね、確実に汚れちゃうタイプのやつです。では、失礼します。改めて。スペアリブです。美味しい。さあ、コーンもいただいちゃいます。うん、ハニーね。うん、そしてポテト with チーズ。でも上にねチーズ乗っけてあったと思うけどね、もうねカピカピです。ではいただきます。うん、大丈夫よ。ちゃんとチーズの味してる。美味しい。ではでは、お楽しみのやついきましょう。今日のデザートです。開けてなかった。これは絶対美味しいと思う。見てこれ、いただきます。これはうまい。パンプキンです。パンプキンパフェって感じですね。うん、5日目の
夜が終わろうとしております。今日もやってきました。コメント欄の方ですね、改めてね、いつもコメントありがとうございます。僕のこの隔離生活のお力になっております、皆さんのコメントが。僕はこれを見てる今のこの時間っていうのは、動画を上げてから、1、2、3時間か4時間ぐらい経ってからこのコメントを見ているので、翌日のコメントとかはこのね、選ぶ中で反映されてないんで、その辺はご理解いただければと思います。今日はこちらで、いやー、これは貴重で関心を持って見ることができるレポート動画だ。14日間一人で部屋に閉じこもって生活をすると人間どうなるんだろう。メンタルの変化のレポートもよろしくお願いします。ネット SNS がなかったら多分発狂するだろうな、ということです。正直に言いますと、今日ちょっと30分ぐらいぼーってしてみようかなと思ってぼーってしてみたんですよ。やっぱ暇な時間があると余計に苦痛ですね。なんかね、いろいろ考えちゃうんですよ。まず頭に入ってくるのが、この部屋から出れないっていう圧力がね、ぐっとくるんですよ。まあ、もちろん隔離されてるから当たり前のことなんですけども、普通に今まで自由に生活してた人がいきなりこの部屋から出るなって言われたら、やっぱしんどいと思いますよ。考える時間を消すためにハードなスケジュールで動いてるんですよ。まあ、YouTube 撮ったりとか編集したりとか、あとは他の SNS の更新とかライブ配信とかね、自分をね、やっぱね、わざとね、こう忙しくしています。じゃないとぼーっとしてる時にね、もうね、結構ネガティブなこと考えるんですよ。このね、時間との戦い、他の部屋にいる人たちもみんな多分それぞれストーリーがあると思うんですよ。僕は毎日動画を撮ってみんなにね、生活をこんな感じですよっていう風にしてるけど、もうここだけの話なんで、100人200人と僕みたいな人がいるわけなんですよ。それぞれドラマが絶対あるはずなんです。この隔離生活でメンタル面的なやつは何でもいいからやること見つけてやった方がいいです。別に YouTube じゃなくてもいいんですよ。ゲームでもいいし、手品でもいいし、何でもいいからとりあえずこの時間をね、もうできるだけ早く過ぎるように自分で考えて何かしらやった方がいいです。じゃないと正直メンタル結構しんどいところありますよ。動画を毎日上げる上で僕のメンタル面も皆さんに隠さずシェアの方をしていきたいと思います。しんどい時はしんどいと言います。ではこんな感じでデイ5を終わりにしたいと思います。今日もですね、最後までご視聴ありがとうございました。また明日お会いしましょう。ピース。